こんにちは、レトスの小野です。1月3日の3問に入る前に、個別賞について少しご案内させていただきます。明日の1月4日までは現在の割引価格なんですけども、あさって1月5日になりますと値上げされてしまいます。1月5日になると値上げになりますので、もし個別指導ご検討の方は1月4日まで、明日までにぜひお申し込みいただければと思います。試験日まで約10ヶ月弱あるんですけれども、今から理解学習を行えばまだ間に合います。理解学習ができていないと、どれだけね、勉強を重ねたとしても、なかなか合格するの難しいんですね。もうこれは1年あっても2年あってもですね、なかなか合格するの難しいです。もし2ヶ月前の試験で、落ちてしまったという方は、理解学習ができていない証拠なので、やり方を変えないと、なかなか今から毎日2時間勉強しても、今年の試験で合格するのは難しいんですね。理解学習ってやっぱりそれだけ難しいんですよ。皆さんが思っている以上に、難しいです。で、それはなぜかというと、理解すべき内容が解説とか、宅建の教材には載ってないっていうところが一番の要因なんですよ。これは問題文の理解もそうですし、解説の理解もそうです。だから、こういったものっていうのは、予備校に通っている方も、通信講座通っている方も、独学の方も、みんなですね、自分自身でやらなきゃいけない。つまり、理解学習に焦点を当てれば、予備校に通っている方も、通信講座に通っている方も、独学の方と同じく、自分自身でやらなきゃいけない。独学と変わらないって話なんですよ。なので、予備校とか通信講座に通ってるから大丈夫だって絶対思わないでください。また、予備校とか通信講座の問題と過去問集、またテキスト、演習問題をやってるから大丈夫だ。そこで点数取れているから大丈夫だって思わない方がいいです。重要なことは内容です。つまり、勉強の仕方なんですね。その演習問題とか予備校のテストとかでどれだけいい点数取ったとしても、理解できていなかったら本試験でなかなか点数取れないんですね。なので前回の試験でもう結果は出たわけなので、もしそれで落ちたというのであれば、もう勉強の仕方を変えるってことを思い切ってやっていかないと、また今年も同じように落ちてしまいますので、その点注意しましょう。勉強量を増やしたから合格できるという問題ではありませんので、勉強の仕方を変えるってことがすごく重要です。で、個別指導についてはこの動画の下の概要欄に URL を貼っておきますので、ぜひご確認ください。そして弊社の個別指導では、予備校とか通信講座では教えていないような内容も教えていますし、また具体例も多いです。今年絶対合格したいっていう方は、ぜひ個別指導をご検討ください。今からであれば、今年あなたに合格していただく自信ありますので、一緒に勉強して、今年の合格目指しましょう。それでは問1に入ります。A の B に対する貸金債務について、債権者 B の承諾なしに、A 所有の土地を持って弁済することができる、丸か×かという問題です。考えたい方は動画一旦ストップしていただいて、この動画の下の概要欄から問題文ご確認ください。で、答えは、×ですね。大仏弁済をする場合、債権者の承諾が必要です。今回の問題は、債権者の承諾なしにと書いてあるので、これは誤りですね。債権者の承諾が必要です。で、大仏弁済っていうのは、簡単に言うと、お金を貸したら、お金で返してもらうのが常識ですよね。でもお金がない時に、不動産とか債権などの別のものがある場合、その別のもので弁済する。これが大仏弁済なんですよ。まあ、漢字見ていただいたらわかるんですけども、代わりに物で弁済するってことですね。で、この場合、債権者の承諾が必要だということです。普通に考えてみれば、これ当たり前ですよね。あなたがお金を貸した場合に、債務者が勝手に不動産で返してきたと言ってもこれ困りますよね。この具体例考えたら当然だってことは明らかですよね。まあ、これは理解学習の中でも解説の理解っていう部分なんですけれども、これも一つですよね。理解学習の一つです。まあ、もっと重要なのは問題文の理解なんですけれども、まあ、無料の動画なので、その問題文の理解まではちょっとお伝えはできないんですけども、これも理解学習の一つなので、今後あなたがいろいろな問題にぶつかった時に、こういった解説を理解をすると。いうことを心がけて、まあ、こういった解説はあまり載ってませんので、そういった場合はもう調べる。専門書だったりとか、まあ、ネットとかですね。で、調べるってことをぜひ行っていきましょう。で、個別指導では、もうこういったところ調べずに、私の方で解説させていただきますので、もうどんどん効率よく勉強できるということです。理解学習ができれば、どんどん実力は上がります。理解学習ができる、この、個別指導を使えば、今年あなたも合格できるはずです。一緒に頑張っていきましょう。で、問2ですね。
宅建業者 A が地主 B から B 所有の土地の売買に関する媒介依頼を受けた場合、A は B に対して国土交通大臣の定める標準媒介契約約款によるものを使用しなければならない丸か×かという問題です。これは誤りですね。国土交通大臣の定める標準媒介契約約款、これは別に使わなくてもいいんですね。で、この標準媒介契約約款っていうのは、国土交通大臣が指定した売買契約書のひな型なんですよ。で、この約款っていうのは非常に細かい内容なんですね。言い換えると、法律で定められている記載事項ってありますよね。媒介契約書の記載事項よりももっと細かい内容が書かれているんですよ。なので、まあ、これを使った方がいいですよっていうふうに国土交通大臣は推奨はしているんですけれども、まあ、これを使わなかったとしても違反にはならないということです。つまり別にこれを使用する義務はないよっていうことですね。ただ、媒介契約書の記載事項の中に、その媒介契約がこの、標準媒介契約約款に基づくものであるかないかっていうものは記載しなければいけないんですね。だから、この約款使わないっていうのであれば、約款に基づくものではないというふうに記載すればよいということです。で、問い3ですね。宅地造成等規制法によれば、宅地造成工事規制区域は、宅地造成に伴い災害が生ずる恐れの大きい市街地、または市街地となろうとする土地の区域であって、宅地造成に関する工事について規制を行う必要があるものについて指定される丸か×かという問題です。で、これはもう正しいですね。宅地造成に伴い災害が生ずる恐れの大きい市街地、または市街地になろうとする土地の区域、これが宅地造成工事の規制区域の対象です。もうこれはもう頭に入れておきましょう。宅地造成っていうのは宅地にする工事です。宅地にする工事に伴って災害が生ずる恐れの大きい市街地っていうのは、まあ、崖崩れが起きそうなね、まあ、そういった区域っていうイメージですね。まあ、そういったところが宅地造成工事の規制区域の対象になるんだということです。またですね、必要があると認めるときは関係市町村長の意見を聞くことになっていますので、これも合わせて覚えておきましょう。最初にもお伝えしたんですけれども、明日までが現在の価格です。明後日になってしまうと値上げになりますので、1月4日明日までにぜひお申し込みいただければと思います。個別指導についてはこの動画の下の概要欄に URL 貼っておきます。また個別指導はどんな内容かっていうのは、この動画の真ん中にリンク貼っておきますので、そちらの動画ですね、ご覧いただければと思います。今日も最後まで動画ご覧いただきましてありがとうございました。今年の合格目指して一緒に頑張っていきましょう。レトスの小野でした。